はい、M2 の方を飛ばします。天候の方ね、かなり回復してやっと見えやすくなった感じですね。はい、では行きます。相変わらずテール回んねえな。今三軸モードですね。3軸なのか6軸なのかよくわからんけど、とりあえずこのクラスですとド安定してます。とりあえず自分の機体だと旋回系でもテール保ってますね。おっと抜けた。いやおっかねえな今の。じゃあもう一回旋回して今度トルネード。おっかないなーなんか。ああ保ってるね。おおゼロピッチの時なんか抜けるのかな。風は結構強いな。さあこれからアイドルを切ります。この時ね抜けるんですよね。はい止まった。お 0.5 秒ぐらいで復旧したな今回。風強えな。まあ飛ぶっちゃ飛ぶな。M はどうなんだろうね。